近ジョージと族と一緒です。すごいいい場所。はい、皆さんこんばんは。そしてですね、かなりお久しぶりの動画となっております。7月にね YouTube ライブの方ねやりまして、少しだけね、夏休みということで動画のね撮影だとかね編集をね結構止めておりました。で今回ね久々に今動画を回しております。もう8月のね中旬、もうお盆ですねなったので、だいぶね、動画を回さなかったのはもう多分1ヶ月ぐらい回してなかったのかな。結構ね動画を回してなかったです。で今回はですね山中湖の方に今ね向かっておりまして、明日ですねキャンピングカーのね仲間と一緒に山中湖でサップとかねやろうかなと思って向かっております。ちょうどねこのお休みしてた期間にねサップとかねそういうの始めまして、あんまりねうちねマリンスポーツとかねそういう系をねやってこなかったんですけども、意外とねやってみたら楽しかったということでねサップをね急遽買いまして、また明日もねやるということで向かっております。で今回ですね動画の中でね、サップとかね、そういうのをね中心に、ね、お伝えしたいなとは思ってるんですけども、それ以上にですねちょっとですね今年ねすごい日本はねどこ行っても、酷暑というところで、心配なのが、真夏日猛暑日の車中泊ですね。これねエアコンが結構死活問題になってきてて、エアコン使えないともちろんね、危ないぐらいになっちゃうので、そこら辺がですね今回ちょっとキーポイントになるかなと。なんでこんなこと言ってるかと言いますと、実はですねキャンピングカー乗り始めて丸6年ぐらい経つんですけど、今回ですね初めてですねバッテリーのアラームが鳴りました。この間ねちょっと出かけた先で休憩をするのに車を止めて、サービスエリアですね、バッテリーね多分ね 100% 近かったと思うんですよ。で2時間ぐらいかな仮眠してたんですけど、その間ね、サブバッテリーでね何も考えて普通にね家庭用エアコンで回してたんですけど、バッテリーアラームが鳴りまして、電圧降下してますよというようなねアラームが出ました。そうなるとねどうなるかっていうと、もちろんインバーター関係でつないでる製品も使えなくなったりとか、あとですねメインスイッチで動く照明とかですね、こちらがね全部つかなくなりました。そんなこともあって、もちろんねバッテリーはね充電はしてはいたんですけども、少しね、充電が弱かったのかなと。で今回はですね一応ポータブル電源でかいのですね1個持ってきております。大容量系持ってきているので、一応これをつなげばなんとかなるだろうというふうに思ってるんですけども、泊まるのがね全泊っていう形で、1泊するのと、あと明日ですね日中ちょっとねサップとかしてるんで車動かさない状態でそのまま夜ですね、寝るので、バッテリーが持つかちょっと怪しいので、その辺もね兼ねて、ポータブル電源を1個持ってきております。でただこんだけ暑いとポタ電の大容量で回しててもすんごい勢いでねバッテリーなくなります。ちょっと今回ですね、タイトルにある通りなんですけども、猛暑の車中泊の中で、本当にねちょっとね家庭用エアコンをねずっと使いっぱなしで乗り切れるのかっていうのがね、ここがねすごく大事になるかなと思ってますので、ちょっとその辺もですねこれからキャンピングカーをね購入考えてる方、ポータブル電源欲しいなと、なんか大容量系積みたいなと思ってる方ね、そういった方々の参考になればなと思ってもらいますので、その辺もですね今回の動画でお伝えできたらなと思います。目的地の道の駅に到着しました。今ですね寝る直前なんですけども、室温 24.3 度です。外はね多分全然暑いんですけど、これね問題のねバッテリー今マイナス 22.8 エアコン使っております。24度設定で風量1です。サブバッテリー 12.8V、 まだこれだけあるので今日はいけるかな。この間これがね 10.7 まで下がりましたね。そうするとねアラートが鳴りました。一応普通のメインバッテリーなのでメインバッテリーは問題ないです。はい、ということでね残り 99% ありますけど、おそらくね電圧が降下しちゃうとこれ関係なくねアラーム鳴ると思います。万が一になってもいいように一応ですねこちらブルブルね持ってきております。最悪これをねエアコン直でつなげば全然これはこれでいけるので、最悪の場合はそれに切り替えます。はい、なるべくね今日はねサブ場でね持ってもらえるとね助かるんだけど、そこはちょっと使ってみてね考えます。ということでとりあえず寝ます。おやすみなさい。はい、おはようございます。今ですね9時7分です。室温がね 23.6 度、湿度 41% です。まだ朝なんでね、で今山中湖
の近くなので標高がそれなりに高いです。ただもうすでにね26度外はあります。晴れてるのでね、多分体感はもっとね暑いのかなって感じがします。で、気になるバッテリーですけども、よいしょ。はい、今 79% ですね。でね、電圧ですね、問題は。11.9V なんでやっぱそれなりに下がってますね。昨日ね夜寝るとき 12.8 ぐらいだったので、まあ 1V ぐらい下がってますね。でこれが多分ねもう 1V ぐらい下がって 10.9 とかになるとまたアラームがなるのかなと。ただ一回やっぱね充電外コンでね家でしたので、その分なんかね減りはやっぱ遅くなってますので、前回は 75% ぐらいでもう 10.9 だったので、それに比べたらそうだね 79% で11.8 ぐらいなんで、結構ねそこは良くなったかなと思います。で電気使用量は 15.8、15.9 ですね。まあ今もねエアコンずっとつけっぱなしです。少しだけ今日でもそんな走んないか、充電あんまされないんですよね。今日の夜は多分ねポタ電になるかなと思います。はい、ということでねちょっと今から準備して向かいたいと思います。はい、ちなみに今日はねこっちで寝てたんで起きるのも早いです。うーちゃんは最近ジョージとずっと一緒です。ジョージ、寒いのよここ。寒いっていうパパの方でもちょっとやっぱ暑かったな。暑くはないけど。はい、今ですね、スタートしました。そう今日はね道の駅富士吉田にいました。これからですね山中湖の方に目指していきます。そう今日行く場所がですね、キャンプ場とかではないみたいで、りょうちゃんの知り合いのところのなのか、なんかそのねサップとかジェットができる場所があるらしくて、でそこでね、招待というかみんなで使わせていただけるということなので、ご好意にね甘えていこうかなと思ってます。で見ての通りね結構ね今日はね天気がいいので、サップとかねジェットとかやったらね楽しいんじゃないかなと。僕はねジェットとかね全然やったことないんでどんな感じなのかよく分かってないですけど、なんかジェットできる場所が結構決まってるらしくてやっぱりなので、そこはね、指定のね区域でしかできないみたいですね。でサップとかねそういうね遊泳はね結構この富士五湖大体どこでもできるのかなと。で河口湖とかはね僕らもねよくねサップとか関係なく来るんですけども、すごくね食べ物屋さんもたくさんあるし観光地としてねすごくね人気なエリアです。忍野八海とかねこの辺にありますね。ですごくね見ての通りまだね朝10時前なんですけどもすごい混んでます。でねこれ人気なのもう一個あって、結構標高高いんですよ。山中湖とか比較的涼しい。それもあって結構皆さんねこの辺来られる方多いのかな。でただそんな山中湖でさえもやっぱり暑いです。朝10時前ですけども26度を超えてます。なのでちょっとねそのバッテリー問題ですね、特に夏エアコン使って過ごせるのかっていうね、これがね今回のねすごくキーワードになってくるかなと思ってますので、日中は遊んでね夜はねちょっとバッテリー問題と戦いながら車中泊をね楽しめたらなと思っております。はい、今ですね左側に見えてるのが山中湖です。結構綺麗ですね。今日は天気も良くて暑そうだけど、サップでもいるね。サップか、サップじゃないか、なんだあれ、ボート、バナナボートやってる。バナナボートか。でこっからもうねあとね数キロなんですぐです。この辺なんだ。昔があれだよね、この辺のなんかボート行ったよね。本当ね。うん。行った。であとキャンプ場もねこの辺多いっちゃ多いんだよね。山中湖割とねこっち側来るとねキャンプ場が多いイメージ。はい、とりあえずね集合場所までね今から向かいたいと思います。ジェットの上にですねサップを乗っけて運んでいくと。うちのねサップもねこちら向こう側に積ませてもらいました。ジェットすごいめっちゃかっこいい。こんなでっかいの。ちなみにエスカレートで引っ張ってきたそうです。これマトリックスとどっちが大変ですか？運転するとき。こっちです。やっぱこっちだね。そう普段はねマトリックス乗られてるオーナーズレビューもね出ていただいた方なんですけども、トレーラーの方がねやっぱねこっちの方が大変みたいです。すげえめっちゃかっこいい。自家用車もでかいんですよね。エスカレードで。はいということでね今ねちょっとりょうちゃんとか待ってるので、みんな揃い次第ね持ってって、湖にね入ろうかなと思います。はいラグへのねりょうちゃんも到着です。おはようございます。すごっ、こっちはこっちで2台こんな運べるんですよ。りょうちゃんも今日は自家用です。さすがにねやっぱねキャンピングカーでトレーラー引っ張るのってねちょっと難しいみたいで、はい今ですね水着に着替えました。こんな感じです。
こういう時ねキャンカーだとね、この密室なんですごくね便利です。何も気にせずどこでも着替えられる。はい、ということでね、もううーちゃんはね先に水着に着替えてみんなのところにいます。はい、じゃあ僕らもね今から着替えてママも着替えて向かいたいと思います。はい、これからね浜に向かいますけど、今ですね13ボルト、エンジン切ってエアコンも切ってます。ソーラーだけでね 8.1 アンペア入ってるのでなんとかね回復してくれるかなと思っております。ここねガンガンソーラー入るんで安心です。ということでね今着替えたので下の方にね向かっていきたいと思います。こんな感じです。山中湖結構ねサップ、それから奥はジェットかな。結構奥の方でねジェット、やっぱねこの区域が別みたいで、なので、これからね準備して入りたいと思います。みんなね浜ねジェット下ろしてます。どうですか？ぬるい？冷たい？平気？モトスコと比べるとねジェットがしてるんで少しね波が逆に出て、子供たちはあれぐらいの波だったら楽しいのかな。どうですか？ちょっとやばいよ。今日波あるんですよ。でもこんな波高くないよ。大丈夫？捕まえたい。怖いよ、どう考えたら。どうですかジェッなんかちょっと怖いですね。ト？すごいね大きい。これね、音楽だよ。音楽。あ、これスピーカーなんだ。すごい。うわ今日ね初サップデビュー。我が家のサップ。まだ一回も使ってない。どうすか？カヤック浸水式です。波すごいっすね。思ったより波ありますよここ。波が。ありますよね。めっちゃ来る。めっちゃ揺られてる。こちら本気で遊ぶ大人です。ういちゃん見てごらん、なんかすごい強そうなの持ってきたよ。はい、ということでね、今からみんなでサップ入ってきます。ちょうどね、浮きがあるところがジェットとの境目みたいなので、ここら辺の区域だったらサップも乗れるということです。どう、ういちゃん。あ、ちなみに足はこんな感じで。すごい、でもボコボコしてる、ここ。向こう。ういちゃん。冷たい。りょうちゃんジェットスキー着水です。どうですか？ほら、はい、パパとういちゃん今サップです。ちょっとパパ、ちょっと浅いところまで行ってよ。ちょっとね片手 GoPro じゃ撮影できないから。よし、じゃあういちゃん行くぞ。どこに？ういちゃん見て、前富士山、パパが登った山やって。そうだよ、今日もいっぱい登ってんじゃないみんな。ういちゃんでも乗れるようになったじゃんサップ。おお、すごいね、いい感じだね。ういちゃんでもアヒルボート見てる、いっぱいいるね向こう。あ、なんかでっかいアヒルだねあれ。ほら、あれはりょうちゃんのボートかな。で、なんか遊泳してます。はい、浮いてください。はい、浮かぶ練習です。どうですか？気持ちいいよ。気持ちいい？足どうなってるかな。パパもほら乗ってるよ。じゃあみんなまたね。基本優しい。わ、楽しそう。これもこれでまず乗れる？足上がる？言わなかった。あれは平気。なんかお、すごい。めっちゃ風感じる。
ます悪そうに顔してるよ。バイクだろ。今ですね、無事にジェットから帰還です。なかなか激しいジェットです。これから青森で北海道まで行く。はい、今コンビニで5分。今日はね、作らないです。基本コンビニスタイルで乗り切ります。椅子だけね、持ってって向こうに戻ります。あんま水ね、もう飲んでるよね。本格的。そうかそうか、初めてだからだ多分。乾杯乾杯乾杯。はい、今ですね、うーちゃんトイレのため車に戻っております。気になるバッテリーですが 90% 充電しております。ソーラーのおかげです。 13.3V まで上がってますね。7アンペアぐらいですかね、大体。これだとね助かりますね。ソーラーのおかげで充電されるんで。冷蔵庫は熱かけっぱなしですけども、それでもねソーラーの方が強いんで充電されてます。これなら夜も安心です。はい。でね、うーちゃんがねトイレから出てきたらまたね戻ろうかなと思います。はい、ということでね、これからですねサップママが乗るところを動画にします。結構ねこの辺足場がゴツゴツしてるんで裸足だと危ないかな。結構ね風が出てきましたね。パパそれじゃ切っちゃうよ。バイバイ。ももちゃんって言っちゃったよ。あ、ほら行っちゃったよ。頑張れ頑張れ。いいよ。でも立ててるから許すよ。手を離してごらん。お、すごいじゃん。立った立った。じゃあパパ。これでも多分掴んでないとやばいな。やばい。ちょっと待ってね。男3人なかなかない。もっと抱きついて取った方がいいんだよ。いや、さっきの時回しとけばよかったと思う。いい感じでした。じゃあパパと一緒に行きましょう。これ手離してるね。ああ、綺麗な綺麗ですね。綺麗に飛んでます。こんな感じで光っててとても綺麗です。バラフ良くないね。あっちにあれは引き分けですね。それ。はい、戻ってきてください。はい、こちらですね。りょうちゃんの力でなんとキャンピングカーを中入れていいですよとね、ご好意返させていただいて入れております。でこの後はですねちょっと温泉とか入りたいので、何台かのキャンピングカーでね行きます。幸いなことにね今日はねそんなことだろうと思って男性陣あんまりというかほとんどの人お酒飲んでないので車出せます。僕もね今日はねノンアルしか飲んでないのでこれからボーン出してみんな乗っけて行きたいと思います。いやめっちゃいい時間。こんな感じでキャンカーを止めて夕日がありがとうみんな。で動画撮ってた。いやでもほんと綺麗。すごいいい場所。すごい綺麗。誰が作った？すごいね、湖まんまやね、めっちゃ楽しかった。今日ママ子供以上にはしゃいでた。いやー、明日も朝サップは楽しいよっつってたよ。中に波がなくてすごい綺麗なんだって。朝6時ぐらい。パパもりょうちゃんのジェット乗ったらやばかったと思う。ママめっちゃ振り落とされてる。ちゃんとなかなかだったよ。いいスピードで行ったからね。さあ、じゃあこれから紅富士の湯に行ってきます。よいしょ。湖こんな感じです。すごいですね。夜中の湖、夜の湖見ることがほとんどない。ちょっとねさっき雨が降ったので少しだけねもくもくしてるというかちょっと霧っぽくなってます。白鳥が
がいます。すごいですね。はい、ということでね、今ですね、車に戻ってきました。今日はね、少し早いんですけども、明日はね、朝から、朝サップをね、みんなでやるからね、うーちゃんもやるんでしょ？そう、やるんですよ。頑張って気合い入れてやります。なので、ちょっとね、早めに寝ます。今日ね、さっきね、すごかったね、白鳥ね。白鳥と星がマジで綺麗。マジで綺麗だったあとね。流れ星も。ね、あ、そうだね、うーちゃん流れ星見れたね、一緒にね。そう、なんかね、明日なんちゃら流星群みたいな感じで、流れ星が見れるらしくて、もう今日からすごい見えたよね。うん。あと白鳥が、そうだね。もうすごい近くに来てた。ね、白鳥、あんな野生の白鳥初めて見たよね。うん。はい。ということでね、結構ね、山中湖、夜もね、楽しめました。で、明日朝早いんで、もう寝ます。おやすみなさい。はい、おやすみなさい。おやすみなさい。バイバイおやすみ。バイバイおやすみ。はい。でね、寝る前に、バッテリーチェックです。今 84%。12.4 ボルトいけますね、これなら。車の中ね、やっぱ少しもわっとします。室温も今27度前後あるのかな。はい。なのでエアコンはね、かけて寝ます。はい。おはようございます。今ですね、朝のね、6時50分です。気温がね、24.3 度。ということでね、だいぶね、快適で眠れました。で、気になるサブバッテリーなんですけども、はい、今 67% でチャージ、したりしなかったり、これソーラーですね。ソーラーのあれで変わってます。でね、電圧もね、12.4 ボルト、今はあるんですけども、実はですね、夜中にね、やっぱりエアコン止まりました。エアコン止まったっていうかね、バッテリーまたこれピーピーになっちゃって、10ボルト近くまで下がっちゃったかな。なんで、やっぱりね、ちょっとサブバッテリーね、へたってるというか、ちょっとね、弱くなっちゃっております。で、今エアコンはね、こっちで、ブルーティーで回しております。夜中切り替えたんですけども、ブルーティーの方はね、まだ 85% あるんで、そのまんまね、今日1日ぐらいは全然使えそうです。外出ちゃえばね、もうエアコン切っちゃうんで、朝のね、使うぐらいだって全然問題ないかなと思います。ちょっとやっぱね、サブはね、電圧がね、高下しちゃうんで、替え時なのかな、そろそろ2年半ぐらい使ってますんで。ちょっとまたそこはね、考えようかな。2時ぐらいですね。2時ぐらいには落ちちゃったということなので、そんな中使えなかったから3時間ぐらいか。3時間ぐらいしか使えなかったんで、一旦長期旅はないから、1泊2日ぐらいだったらね、全然大丈夫なので、ポトレンとかでも。はい。なんで、ちょっとね、そこはまた考えながら変えようかなと思います。とりあえずですね、これからね、準備してね、朝のサップにね、向かおうかなと思っております。よいしょ、外出ました。もうね、サップもジェットもみんなやってます。はい、ママたちはね、あそこにいます。サップ。奥様チームはね、朝サップをしております。外はもうそれなりに暑いです。おはようございます。早いっすね。あ、本当ですか。スーさんがインスタ見たらめっちゃ朝早かった。湖に来たからコーヒーを。で、うーちゃんは朝サップです。すごいね、めっちゃ綺麗。キラッキラ。ほら、見えるかな。キラッキラです。軽めで朝ジェット豆すごい。
これからりょうちゃんの船に乗ります。りょうちゃんから船に乗ろうって言われて、おうすごいね。りょうちゃんも初です。おすごいすごいすごい。鯉がすごい。すごいいっぱいいるじゃん。ここは楽しいね。ね、ここ鯉いっぱいいるじゃん。そこ乗って。あれだって昨日だってママ乗ってて。そうだよ、ママ乗ってたよ。あ、これ前も座れるんですか。前も座れる。はあ、すごっ。買い物だって買い物来る。買い物行ってくる。ちょうど今帰ってきてたのに。ね、すごい買い物行ってくるね。怖いな。どうだっ早すぎて怖いな。なんか怖いな、なんか早い。た？早いね。ジェットコースターぐらい早いね。ね。いやすごいね。船に乗って買い物に来るという。どういうことなの？今前で。いやすごいね。あ、冷たい冷たい冷たい。それ飛んだ。めっちゃ飛ぶねそれ。はい、とりあえず今ね出発します。いや楽しかった。今ジェット上げてる。はい、ということで今ですね、山中湖の方を出発しました。今ね右側に見えてるのが山中湖です。こんな感じでですね、今日もねすごいいい天気でした。雨にね降られなかったのがねほんと幸いです。結構ね雷がね鳴ってたんでこれ一回来るかなと思ったんですけどねギリギリね、それたということで、2日間通してねずっとね、天気良かったです。でね流してた通りなんですけども、2日間ね、ラグ園のねりょうちゃんがいろいろとね教えてくれてジェット乗ったりとか、あと船ね乗ったりボート、あれボートっていうのかな、ボートかな、そうとか、あとね我が家のねサップデビューとかね、この間はねサップ借りてたんで今回ね自分のサップね買ってきて、それねデビューにもなりました。そうそう、うーちゃんがねサップもねすごい楽しいって言ってくれたのと、あとはねそのりょうちゃんのねボートの方も楽しいって言ってて、で結構ね水が怖かったんですけどそこがすごい克服できてよかったなと今回。湖だからこそかな。そう湖ね今回ねこの夏結構遊んでたんですけどすごい良かったです。私たちはバナナボート乗って。そうね、ママたちはねバナナボート乗ったりとか、本当に山中湖のアクティビティをねすごいね満喫しました。前回ね動画にはしてないんですけどね元栖湖は元栖湖で楽しかったんですけど、山中湖は山中湖でねすごい楽しかったです。問題となってたね電源関係なんですけども、バッテリーはねやっぱりねちょっとね問題に思っていたことがねやっぱ起きてしまったということで、すごいね電圧がね降下しちゃって、夜中ね止まっちゃいました。幸いですね、もうポタ電持ってたんで、ポタ電に切り替えて夜を乗り越えると。でただ山中湖がやってよかったなっていうのがあって、そんなにね夜ね暑くならなかったんでそれが逆に良かったです。本当これがねすっごいね暑いところとかだったらね大変なことだったので、そうじゃなくてねまだ良かったかなと思います。なんでちょっとね今後ねこの後鉛3発入れ替えるか、リチウム乗せ替えとかするかちょっといろいろね考えようかなと思っております。はい、だから逆にね1泊とか2泊ぐらいのねこのショートの旅で良かったです。すごいね今回ね旅全体としてはすごい楽しかったです。水遊びマリンスポーツをねすごいね今回ね楽しみました。今回ねサップとかねりょうちゃんジェットとかねたけちゃんジェット、ジェットがね2台あってすごいね、でりょうちゃんはボートもあってみたいな、
という感じですごいねいろんな遊びをねさせてもらえなかなかねちょっとこんな経験できないなと。でオーナーの方が、りょうちゃんがね、よく知ってるということで、キャンカーをね特別にね中に止めさせてくれまして、それもすごいね本当ありがたかったです。そうだ湖畔の前でね、キャンカー止めれてで、そのままサップ行ったりとかねできたのですごいね本当ねこんなVIP 待遇だみたいなすごい良かったです。流れ星見れたよね。そう夜はねすんごい星綺麗でめちゃくちゃいいとこでした。なので今回の旅はねバッテリーのところはねちょっと残念だったんですけども、それ以外のところで言ったらすごい楽しくてすごいね良かったです。だからね今後もねこういった形でいろんなね湖とかでねまた遊べたらいいなと思っております。はい、ということで今回の動画は以上になります。最後までご視聴いただきありがとうございます。次回の動画もよろしくお願いします。はい、今ね談合坂なんですけども、ここから2時間以上渋滞という渋滞30キロオーバーかなのでちょっとね談合坂で一眠りしてから帰ります。でサブバッテリーね、ちょっとねやっぱ不安があるのでこっちでねエアコン動かします。こんな感じで直接つなぎます。よいしょと。昨日の夜からね朝まで使ってたけど結構まだなんで61%ある。よし、じゃあこれでエアコンつけて寝ます。チャンネル登録よろしくお願いします。グッドボタンもしたら、じゃあまたね、バイバイ。